セノ島のマスターガゼルから俺たちは火の神殿にある竜の首を奪う仕事を受けた。もちろん奪うことには成功したのだけれど、驚いたぜ。その竜の首ってやつは生きていたんだ。ではないモーローだ。私をグレートソウルの封印から解いてくれた礼を言っているのだ。グレートソウルの封印が解かれたのか。よう分かれへんけど、うちらがあんたを助けたいうことか。まあそういうことだ。そこでこのお礼がしたいのだが。ああ、話が分かるやんけ、おっちゃん。今は見ての通り、お前たちの望むようなものは持ってない。だが水の砦に連れて行ってくれれば、金だろうが宝だろうがいくらでもやる。うわ、おい、もうか。俺たちはこいつを風の塔に持ってかなくちゃなんないんだぜ。けどな、せっかくお礼がしたい言うてんねやし。だいたい本当に宝があるのかわかんないよ。その話ほんまやろな。ああ本当だ。そやったらしょっちゅうへんで。この首にかけても。首しかないくせに。よし、決まり。水の砦に行くで。なくなよ。あのモーローとかいうやつ何者。グレートソウルの名を口にしていたが、とりあえずマジックアカデミーに行ってみるか。どういうことだこれは。裏切ったようですな。そんなことは分かっておる。なぜここまで来てこうなる。お見苦しゅうございます。そもそも火の神殿に手を出したこと自体間違う。貴様、それ以上言うと許さんぞ。海賊ギンガーを呼べ。今すぐにだ。頼んだぞ、銀河。ちょろい仕事です。必ずや竜の首をガゼル様のもとへ。
迷っている。おっちゃん、まだかいな、水の砦では。おっちゃんではない、モーロ。あの森の中にあるはずだ。お宝のためや、みんな決まりや。人間は単純で強欲な奴らばかりだ。見えました、前方3800。どうします？一発お見舞いしろ、挨拶代わりだ。はっ、前方訪問開け。準備でき次第1番から発射。何よキリマン、バランス崩れるやないか。うわの犬がわめいてますが。追い払え。五六発ぶっ放せばビビって逃げるだろう。無駄な殺しは俺の趣味じゃない。どうや、うちが言うたさかいおとなしなったやろ。あっ、あ、また来る。うわあうっ、違ったな。こっちだ小娘、早く助けろ。態度でかいやっちゃな。置いていかれるかと思ったぞ。お宝を置いてくわけないやんか。キンガー様、脅しが効きません。竜の首を持って逃げてます。うろたえるな。レーザーを出せ。はもうお遊びは終わりだ。竜の首をそこに置いてとっとと消えろ。ピーなあ、俺様に圧巻兵をしたな。ぶっ放せ。ただしちょっとだけ外せよ、首が大事だからな。はっ、モーター、早く、こっちこっち。バカなやつだ。下船準備をしろ。竜の首を探すぞ。はっ。モカ。ああ、キンガー様、生きています。何？あの衝撃で死なないというのか？ねえ、こら！次からもっとちゃんと狙え、このスカゼ！あいつ！キンガー様、顔が違います。わかってるさ。俺は常に冷静沈着なギンガー様だ。追ってだ、追ってを出せ。本官は森の上空へ先回りする。はっ。ちった手こずらせてくれねえとな。こんなところまでドライブに来た甲斐がねえってもんだ。期待してるぜ、おちびさんたち。エスプリ、あなたでしたか、私を呼んだのは。はい、グレートソウ。さて、何事ですか。モーローとかいう竜の国がグレートソウルの名を口にしてました。あれは異世界からこの星にやってきた破壊者です。私が火の神殿に封印しました。その封印が解かれました。そうですか。
人間があれを目覚めさせ自ら滅びの道を行くのなら、それもまた人間たちの宿命なのでしょう。しかしもう一つ水の砦にも封印があります。水の砦？水の砦だと？は、確かにそこに向かっているようです。よし、引き続き後を追うんだ。俺たちは水の砦で迎え撃つ。わかりました。行くぞ。待ってろよ、おちびさんたち。ビクとも動かない。ほら、ん？おっさん、何ボケっとしとんねん。水の砦はまだかいな。デタラメ言ってんじゃないの。何を言う。あの音が聞こえないのか。水の砦か。でもどうやってあそこまで行くんだ。しゃあない、あの下まで泳いでくか。それはやめた方がいい。え、なんでや。この湖には人食い王がいるから。え、お前らなどあっという間に跡形もなく食べ尽くされてしまうぞ。な、どないしょ。心配するな、私に任せろ。渡るのだ。へえ、上へ流れる滝ね。この滝を使えば上まで行けるだろう。よっしゃ。待ってたぜ、おちびさんたち。な、なんや。どうやら先客がいるらしいな。人は恐れて俺から逃げる。俺の名を聞いただけで逃げるんだ。ちょっと待てよ。え、地獄の使者が来ただって。失礼な話じゃないか。俺は天国の使者のつもりなんだぜ。俺の中、そう、空中海賊ギンガーとは俺様のことだ。さっきはよくも失礼な真似をぶっこいてくれたな。ここできっちり話をつけようじゃないか。え、
何やあいつ、映画の見過ぎじゃないの。こら、お前ら少しはビビったらどうだ。どうしたんだ。おお、二人も犠牲者が出たんじゃお話じゃ済まねえな。竜の首をおとなしく置いて逃げてりゃいいものを、お前たちは天国を選んだってことだ。なんか言ってるよあいつ。あんなには関われへん方がええ。うん、よう分かれへんけど、うちら急いでんねん。ほな、こら、お前らまだ分からんのか。ぶっ殺すって言ってんだぞ。おい、上等だ。このギンガー様を完全に怒らせたようだな。ここには面白い魚がいるんだってな。楽しくやってるだろうよ。ほんとにやあ、うん、うわあ、うわあ、モカたちが心配だ。特有王なんていないじゃん。うわあ、私が彼らを助けるのは簡単だが。なぜ動かん。もしや。おい、ちょっと奥の部屋に連れて行け。今それどころちゃう。宝があるぞ。おっちゃん、うちの友達が魚に食われようとしてんねんで。ちょっと黙っててんか。お前らなんてダマだ。あんな小娘一人にやられるとは。後でこのギンガー様が鍛え直してくれるわ。お前すっごい魔法知ってんだな。逃げろ。殺す。曲がれ。
曲がるんだ。さっきの話だが、うん、なぜ私を奴に渡したくないと思った？そないな気がしただけや。いい感してるな。そないなわけ。いや、お前は他の人間とは違うかもしれん。まあ、こっちゃ。やはり封印がしてあったか。あかん、びくともせえへん。この扉には封印がしてやる。それを解かないとダメだ。こら、なんでうちらをこんなところに連れてきて、これからどないするつもりなんや。この扉を開ければ逃げられる可能性があるということだ。うん、砦の封印まで解いてしまったか。大変なことにならねばよいな。おっちゃん、まだ宝の